こんちゃこんちゃ。ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。今回の動画は、スタートレックの感染解説シリーズよ。どの感染について解説してくれるんだ？今回は、23世紀のコンスティチューション級 USS ディファイアントについて紹介していくわ。ディファイアントと聞くと、やっぱり DS9 に出てきた USS ディファイアントの方を想像するな。そうね。確かに NX74205 の方のディファイアントが有名かもしれないけど、コンスティチューション級の USS ディファイアントは、ザ・オリジナルシリーズ、エンタープライズ、それからディスカバリーでは存在が語られていたり、シリーズを飛び越えて登場する珍しい艦なのよね。ええ、意外といろいろなシリーズに出ているんだな。コンスティチューション級 USS ディファイアントはその経歴が非常に面白いから、今回解説することにしたわ。皆さん、チャンネル登録、コメントどしどし待ってるぜ。それじゃあ、ゆっくりしていってね。まずはじめに、USS ディファイアントの概要から紹介をしていくわね。よろしくなんだぜ。USS ディファイアント、登録番号 NCC1764 は、23世紀の惑星連邦宇宙艦隊所属の連邦宇宙艦で、コンスティチューション級の従順洋艦よ。ディファイアントという艦名は、18世紀のイギリスの軍艦、HMS ディファイアントに由来しているわ。当時の艦級にはコンステレーション級もあるから名前が紛らわしいんだぜ。しかも、コンスティチューション級の USS コンステレーションもあったりするし。確かに紛らわしいわね。文庫本宇宙大作戦シリーズでも結構間違われているみたいよ。USS ディファイアントは、2256年よりも前の時点で、月の静かの基地で建造されているわ。正式な建造年数はわからないけど、2256年時点ではセクター006をパトロールする任務についていた。ということが、スタートレックディスカバリーの劇中で言及されていたわ。地球軌道上のサンフランシスコ造船所や、火星のユートピアプラニシア造船所で作られてる艦が多いから、月で造船されている艦は珍しいんだぜ。USS ディファイアントのスペックについてだけど、全長289メートル、デッキ数21、乗員数203名となっているわ。ただ、船長や副長、クルーがどんな人物だったのかは不明となっているわ。え、そうなんだ。本編では、言及されていなかったけど、非正史では、USS ディファイアントの船長はトーマス・ブレアという人物が務めているそうよ。ちょうどこの画像の左側の人物がそうね。詳細については後で紹介するけど、彼は首を折られているそうよ。この画像、とても不穏な感じがするんだぜ。USS ディファイアントには推進システムとして、インパルスドライブやワープドライブが搭載されているわ。特にワープドライブは、リチウムと大リチウムの、両方のリアクター回路を搭載していて、標準巡航速度は9ワープ6高速の216倍、最高巡航速度は9ワープ8高速の512倍、無理をすれば、9ワープ9高速の729倍の速度を出すことができるけど、安全性に欠け、危険な速度だから、使用は敬遠されているわ。でもやっぱり、24世紀の基準で考えるとかなり遅いワープスピードだよな。同級艦の USS エンタープライズは工作で、9ワープ 14.1 高速の2803倍を出せてるから、USS ディファイアントもそのぐらいの速度を出せるポテンシャルはあると思うわ。USS ディファイアントは武装として、フェイザー砲と光子魚雷、防御シールドを搭載しているわ。23世紀の標準的な連邦宇宙艦の武装って感じだな。USS ディファイアントに搭載されているフェイザー砲は、一射撃で同時に2機のフェイザーバンクが発砲するツインビーム形式で、そのフェイザーの最大射程は9万キロメートルよ。9万キロメートルというと、地球1周が約4万キロだから、地球 2.24 周分か。結構な射程な気がするんだぜ。フェイザーバンクは、円盤部底部に複数設置されていて、艦尾側にも第2船体最後部のシャトルベイの上部や、艦の左舷、右舷、など各所に設置されているわ。従順洋艦なだけあって割と装備が厚いんだな。USS ディファイアントには、少なくとも6機の魚雷ランチャーが装備されていて、前方の魚雷発射艦はフェイザーバンクと同じ、円盤部下部に設置されているわ。後部の魚雷発射艦は、第2船体の最後尾に設置されていて、装備している光子魚雷は惑星の全地表を破壊できるほどの威力を持っているのよ。光子魚雷ってシールドで防がれることが多いから、劇中を見ていると、大したことないと思うけど、実際の威力って結構あるんだよな。ここからは、USS ディファイアントの来歴について紹介していくわね。よろしくなんだぜ。2268年に USS ディファイアントは、ソリア連合というヒューマノイド種族が領域を主張する、宇宙艦隊が当時未踏だった。ソリアセクターでの遭難信号に対応したのよ。この領域に入って間もなく、USS ディファイアントのクルーは幻覚を見るようになり、瞬く間に船内に狂気が蔓延してしまったわ。嫌な予感がするんだぜ。
USS ディファイアントの医療部長はその時、何が起こっているのか判断できず、最終的にはこの現象によって引き起こされた狂気が原因で、クルー同士の殺し合いに発展し、クルーは全員死亡したわ。なんだってそれで、あの船長は首が折られてしまったのか。その事件から3週間後、宇宙艦隊は USS エンタープライズを USS ディファイアントの捜索に向かわせたわ。USS エンタープライズの計器が記録したところによると、そこは前代未聞の現象によって空間自体が文字通り破れていて、USS ディファイアントは、出現と消失を繰り返し、ぼんやりと見えているだけで、USS エンタープライズのセンサーでは全く探知ができなかったのよ。どうしてそんなことになってしまったんだろうな。USS ディファイアントは何らかの原因で、別の位相空間に囚われてしまったようで、周期的に通常の空間と重複していて、それで出現と消失を繰り返していたようね。どうにかして抜け出す方法はないのかな？そこへ領域の所有権を主張するソリア艦が現れ、警告の上で USS エンタープライズを攻撃してきたわ。USS エンタープライズはフェイザーで応戦したけど、光線の影響でその不安定な空間に大きな穴が開いてしまい、USS ディファイアントは次元の彼方に飛ばされて完全に行方不明となってしまったわ。USS ディファイアントはどこに行ってしまったんだ。USS ディファイアントの消失は共造宇宙と呼ばれる平行宇宙の、しかも2155年のソリア人の陰謀だったのよ。だから、USS ディファイアントは共造宇宙の22世紀に飛ばされたことになるわね。共造宇宙とはいえ、USS ディファイアントは100年後の技術水準だから、なんか、一波乱がありそうなんだぜ。共造宇宙については、またいつか動画にしようと思うけど、簡単に言うと、惑星連邦が存在しているこちらの宇宙とは、何もかもが鏡のように正反対の世界ね。特に惑星連邦と対になる存在の、テラン帝国は暗殺、裏切りが当たり前だしな。でもどうやって、共造宇宙のソリア人は、USS ディファイアントを別の位相空間に捉えたんだろう？彼らは、死んだ星の重力緯度の中で、トリコバルト弾頭を起爆して、空間の亀裂を引き起こし、平行宇宙への入り口を作ったわ。でもそれは非常に不安定で、ソリア人が自分たちの船を送るのは危険だと考えて、代わりに救難信号を送信して、USS ディファイアントをその領域におびき寄せたわ。救難信号を受けると、いつも、ろくなことがない気がするんだぜ。ソリア人はすぐに打破した USS ディファイアントを、ビンターク星系にある、巨大ガス惑星を周回する小惑星に作られたドライドックへ運び、雇ったヒューマノイドたちを使って略奪行為を始めたわ。そういえば、ソリア人はヒューマノイドの高温じゃないと生きられない種族で、スーツなしでは、人間の環境下では体が崩壊するんだったな。しかしその途中で、テラン帝国の ISS エンタープライズ NX-01 の、ジョナサン・アーチャー船長が、USS ディファイアントの噂を聞きつけ、多大な犠牲を払いながらも、ソリア人から脱出していったわ。USS ディファイアント脱出の目的は、反乱軍鎮圧の武力を得るためね。テラン帝国の人間はやることがちょっと強引なんだぜ。この USS ディファイアントの脱出によって、テラン帝国は、フェイザー、光子魚雷、ディフレクターシールド、高速ワープドライブなどの、100年後の技術を手にすることになったわ。そりゃ、100年後の技術だもんな。喉から手が出るほど欲しいだろうな。それらが、22世紀当時のフェイズ4、空間魚雷、防御プレートとは比較にならない。威力だっていうのは、周知の通りね。アーチャー船長指揮下の、USS ディファイアントは、アンドリア艦やバルカン艦、ISS アベンジャー NX-09 などをその武力を持って、いとも簡単に撃破したわ。さすがに100年後の兵器には対抗できないんだぜ。アーチャーは地球へ戻り、USS ディファイアントの力を利用して、テラン帝国の皇帝の座を狙ったけど、頓挫したわ。なんだ、結局失敗に終わったのかう。女には気をつけろね。この22世紀当時のテラン帝国は、バルカン人やテラライト人らの反乱に相劣勢の状況だったけど、23世紀の技術を手にしたテラン帝国は反乱を一気に制圧し、その後の共造宇宙での絶対的な支配権を確立するに至ったわ。でも、100年後の技術を手に入れた割には、ディープスペース9で登場した24世紀のテラン帝国を見る限り、惑星連邦の方が進んでそうだよな。抑圧された世界だから、自由にできる惑星連邦と違って、技術進化が遅いのかもしれないね。テラン帝国に脱出された USS ディファイアントは、その後もテラン帝国によって運用され続け、船体や船内などに改装が加えられているようね。スタートレックディスカバリーでは、ディスプレイ表示だけで、実際の艦影を確認することはできなかったけどね。円盤部とか、パッと見でも、外見はかなり変わっていそうな感じがするんだぜ。今回の解説は以上です。
USS ディファイアント NCC-1764 について解説したけど、わかってくれたかな？よくわかったんだぜ。他にも解説してほしいものや、感想などがあったらコメントもらえると助かるんだぜ。できれば、グッドボタン、チャンネル登録をしていただけると嬉しいです。ご視聴ありがとうございました。長寿と繁栄を。